よっかな。怖い話？なるほどね。これは今からちょっと待って、まだ心の準備が。やっぱり話さない方が良さそうかな。え、そんなヤバい話なの？それは聞いてみないとわからないよ。え、それって夜の美術準備室に行くと、その女子高生が誓いしているらしいの。本当に？自分の血だけじゃ絵の具の材料として足りなかったみたい。そのまま近づいたらダメだって。呼ばれた。うるさいわね、あなたなんて。産んでしまえばいいのよ。本当に気に入らないわ。ななんて。
青亀町で当時起こった地崩れの事故について、祖父の残した資料によると、当時の青亀高校が甚大な被害を受けていたそうだ。校舎はほぼ全壊で、夜22時頃にもかかわらず亡くなった生徒も見つかったそうだ。それから興味深いことに、祖父の母はなんとその当時青亀高校の生徒だったらしい。あの事故がトラウマとなってしまったのか、あまり当時の話をしてくれなかったそうだ。おそらく同級生を失ったショックからだろう。その事件の直後に別の町へと引っ越したらしいが、その後の詳細については資料に書かれておらず、これ以上は情報をつかむことができない。祖父だけでなく、青亀町との意外なつながりが判明し、私も驚いたものだ。青亀町の悲惨な事故、そして青亀町で噂される怪奇現象、まだまだ調べる必要はありそうだ。